タカさんこんにちは、速稼塾の久保です。前回の32話ね、本当にお疲れ様でございました。結構長めに動画撮られていたのと、あの展開力というキーワードをお届けしましたけども、まさにタカさんはこの展開力っていうキーワードにね、深く反応したわけなんですよ。この展開する力っていうのは、実はね、たくさんの物事を短い言葉で伝える、まあそういうふうな短い言葉に重要なことをたくさん詰め込む伝える力もあれば、受け取る方がその短くしたキーワードから広げて広げて、この人が本当に言おうとしたことはこのキーワードの向こうにどのぐらいあるんだろうかっていうふうなね、まあそういうふうなたくさんのものを受け取る力、つまりは伝える方は凝縮してこれだけのパッケージにして短く伝える、でも重く伝える、受け取る方は小さくて重いものを今度はブワッと広げてね、たくさんのものの見方、もしくはいろんな角度からこれは見ていくんだなってことを受け取れれば、コミュニケーションというのは成立するんですが、残念ながら現実の世界ではたくさんの言葉を使うんだけども、何を言ってるのか全くつかみようがないっていう伝えるのがちょっとね苦手な方と、あとは受け取る方、短く端的に伝えられた大事な重い言葉なのに、その言葉そのものしか受け取れずに展開する力がないと。で、受け取る方も一体何を言ってるのか分かんないみたいなことがあるわけですよね。で、とっても良い例が前回安倍元総理の国葬に出てきてたんですよ。それは菅総理がね、最後友人代表で弔辞を読むところなんですけども、多くの方がきっと通り過ぎただろうあの弔辞の中に、人の人生とはこの世の中を切り開いていく男たちってのはここまで深い友情と信頼に結ばれていたのかってことがよくわかるキーワードが結構出てきてるんですよ。例えばね、銀座の焼き鳥屋で3時間口説いたみたいなね、これは多分このこと自体は経験したことがあるっていう方多いんじゃないかなと思いますけども、一国の総理をあなたにお任せしたい、あなたにやってもらいたいというふうなこの決断と提案がどのぐらい重いものなのかってことは、例えばね、町内会の会長ですら激務なわけですよ。そして会社の一つの中小企業の社員10人20人程度の会社の社長ですら多忙で重圧に押し潰されそうなわけですよ。そして私たちは YouTuber です。 YouTube で情報発信するといろんな誹謗中傷のコメントが届きます。届かなくてもこんなことを言って切られないだろうかっていうふうな発信をしながらの結構ね恐れっていうのもありますよね。でも一国の総理ともなると、国民1億2000万人全ての人に影響する一つの言動、一つの行動、一つの誤りが全ての人に影響する、そして良かれと思ったことも必ず誰かに悪かれになるんですよね。まあ、例えば今回岸田総理が住民税非課税世帯に5万円の給付をすると、ね、経済対策5万円の給付をしますよって言います。そうするとね、こういう人もいるんですよ。なんで税金払わないやつに金やるんだと、税金払ってる俺たちにはなんで何も返ってこないんだ、つまり納税者に恨まれるわけなんですよ。で、税金を上げます。消費税でも何でもいいですけど上げます。そうするといろんな解釈がありますけどもね、例えばこういう解釈があるんですよ。一応建前では社会保障費に充当するために消費税を値上げするという形でした。実際は消費税は社会保障にはほとんど使われていないんですが、まあ建前通りに社会保障費に全部使われてるとしましょう。そうするとね、子育て世帯には消費税の恩恵がありますけども、独身の人は払うだけで何も子育て支援ないんですよ。つまりお金が自分の家計には入ってこないってことになるんですよね。そうなると独身税のように、まるで独身税のようにね、独身の人は取られっぱなしなんですよ。まあ、こういうふうな解釈もできるってことですよね。だから誰かに良かれとすれば誰かには必ず恨まれるっていうことを、一国の総理、もしくは会社の社長、もっと言ったら町内会長、家庭のお父さん、こういった方はやってるんですよね。家庭のお父さんは本当に一個の家庭を運営する中でいろんな矛盾とか憤りにさらされると思いますけども、でもお父さんが不適されたら家庭は崩壊しますんで、一歩も引くことができないんですよね。でももしかしたらご家庭のお母さんは、ねえあなたどうするの、これからどうするのっていうふうに必ずバックボーンとなるご主人がいるんで、最終的に決断に迷った時にはご主人に頼ることができるんですよ。子供たちもそうですよね。子供たちも何かあったら親がいる、
こんな気持ちで20代30代場合によっては40代50代まで行っちゃうわけですよ、ね、確かに一家の主なんてやるもんじゃねえなと。昔結婚できない男っていうドラマで阿部寛はこう言いました。結婚なんて人生の三大不良債権だ。家、嫁、子供、何のメリットもない。ね。まさにその通りなんですが、損得パフォーマンス、コストパフォーマンスを超えたところに愛情があるというふうに私の信念もありますので、確かに結婚は損ばかりだけども、それをしてみたいほど愛する女性がいるんだってところは一つの達成かもしれませんね。はい。ちょっと菅総理の話からちょっとずれちゃったんですけども、3時間で総理になることを口説いた。この言葉、人を説得するときにこんなに共感することはないですよ。おそらくタカさんはじめ多くの方、誰かを説得してよしと言わせたことがあると思います。その時の達成感と一国の総理をやってくださいと進めるその達成感、当然進めた菅総理も自分で官房長官というこの国家ナンバー2の重責を担うことを一歩も引かなかった、そんな安倍菅政治だったですよね。しまいには安倍総理が退陣した後、最も近くにいた菅総理がそのまんま安倍総理が成し得なかった最後の1年間を代わりにやったのは本当にうなずけることだと思います。ただ残念ながら菅総理は、ね、人前に出るタイプの方じゃなくて行政処理能力が優れているんですけども、リーダーシップとかタレント力はないんですよね。だからやっぱり安倍総理が冠にいてその裏で支える諸葛亮孔明という役割が良かったのかもしれません。さあ、弔辞の中にね、いろんなキーワードが出てきてそれを展開しましょうってことでしたけども、私がここで一個言いたいのはね、焼き鳥屋のエピソードから続いて人生最大の達成だと菅総理が言っていたことなんですよ。人生最大の達成、私はこの人を総理にしたい、そして説得の後に総理をやらせたぞ、人生最大の達成だと。他の自民党の職員さんは誰もやらなかったんですよ。でも菅総理だけは食い下がって、安倍総理あなたがやらないとダメじゃないですか、私が支えますからというふうに言わしめたんですよね。さあ、展開力の例を一つ申し上げましたけども、一つ二つ入りましたね。はい、次はね、金なし、コネなし、時間なし、いわゆる普通の人、脱普通の人、これについて語っていきましょうか。私たちは普通の人です。確かに普通の人です。みんなお金はありません、コネもありません、時間もありません。そもそも金があってコネがあって時間があったら別にネットビジネスやろうなんて思わないわけですよ。ないない尽くしで困ってるからその突破口としてこの道を選んだわけですよね。でも特別な能力があるわけではありません。普通の人ですよ。でも普通の人でも OK なんですよ。ただし普通の人を脱出するように毎日毎日積み重ねていかなければ永遠に普通の人ですよ。だから金なし、コネなし、時間なし、そういう人でもネットビジネスは稼げます。でもそのまんまではダメですってことなんですよ。金なし、コネなし、時間なしでも OK、 でもそのままではダメってことですよね。だから脱普通の人なんですよ。ネットビジネスで稼げるようになるともう普通の人ではありません。自分の意識は普通の人だけども異質な稼ぎ方、異様な暮らし方なんですよね。だってそうでしょ、毎朝ウィークデーに朝8時、9時、10時、午後1時、2時になっても近所の人が見た時にあれ今日休みですかって未だに言われますよね。私もそうです。いや家で仕事してるんでって言ったら珍しいですねと。確かに珍しいです。在宅で家庭を支えるほど稼げる人ってのはあんまりいません。必ず出勤してどこかに属して集団で何かことをなす、いわゆる企業を企てるわけですよね。企業、企てる業と書きますよね。一人で家庭を支えるほど稼ぐっていうのはちょっとね異質なんですよ。だから異質にならなくてはこの道は手に入りません。 YouTuber で稼いでいく、やっぱりおかしいですよね。今までにない稼ぎ方です。そして YouTuber として稼ぎ続けるのができるのかどうか、5年10年20年30年確かに30年 YouTuber で稼ぎ続けた人はまだ人類史上誰もいないです。でも一つの会社の社員として終身雇用40年勤めた人は山ほどいます。このぐらい私たちは普通の人が普通じゃない道を歩もうとしてるわけなんですよ。だから普通の頑張りではまあその道には達しないと思いますよ。試しにね、チャンネル登録1000人目指してみてほしいんですよ。そして1000人行った時の広告収入見てもらいたいんですよ。逆にがっかりしますからね。1000人やったがっかりですよ。その現実にも耐えられるかってことです。
速稼塾の塾生の中にもチャンネル登録1000人を1年間でクリアした塾生さんはたくさんいらっしゃいます。でもこの1000人いったのにの壁に打ち砕かれて、そこで YouTube 活動をやめてしまう人が多数です、ね、本当は1000人からなんですよね。いやもっと言ったら人数なんて関係ないんですよ。100人でも100万円を稼ぐことはできますし、50人でも500万を稼ぐことはできるわけですよ。与えられた手数で最大限結果を出していく、それがビジネスですから、顧客が1人しかいないんだったら、その人が満足するようなお金を出したいほどのサービスを提供すればいい話ですよね。はい、そしてね、こういうキーワードありますよね。すぐ稼ぎますってやつです、ね、速金ビジネス、すぐ稼げます。このキーワードも今回改めて紹介しますけども、すぐ稼げます、速金ビジネスですと言って何を思い浮かべます？例えば速金すぐ稼げるってどのぐらいの時間のことなのか連想します？ものすごく曖昧でしょ。だってすぐ稼げるって10秒で稼げると思ったんですかって言われちゃいますよ。すぐ稼げるって聞いたのに、何日かかっても稼げません。いやいや、そんな何日って10日くらいでは稼げませんよ。10日くらいで稼げると思ってすぐ稼げますに反応したんですか？いや、それはもうちょっと甘いんじゃないですかって言われて終わりですよね。じゃあ10ヶ月で稼げるんでしょうか、どうでしょうか。本人次第ですと言えばそれまでなんですけども、10ヶ月やっても実際にはっきりとした安定した稼ぎっていうのは多くの方は得られません。じゃあどのくらいですか。例えば家庭を養うぐらい、月収50万とか100万っていうはっきりとした稼ぎを安定させるまでにどのぐらいかかると思うか。すぐ稼ぎます、10年ね、10年がすぐ稼ぎますっていうふうに考えた方がいいです。え、10年もって言うでしょ。でも10年で月収50万、月収100万になったら早くないですかそれ。いや、どの会社が10年勤めてそんな月給50万100万くれるんですかって話ですよね。いや、本当にすぐですよ、10年っていうのは。あっという間に10年だし、その10年ができないんだったらこの先稼ぎ続けることは不可能でしょうね。10年で月収50万100万に達するんだったらこれ早くないですか。で、10年って思いながらやっていれば、それが別にね、蓋を開けたら3年ぐらいで落ち着くわけですよ。10年やるつもりで必死こいてやれば3年ぐらいで月収50万100万なんていきますから。でも最初からボタン書き間違えてるんですよ。それは半年か1年頑張ればもう稼げるだろうって思っちゃうでしょ。それは相当才能がある人ですよ、うん、そして運に恵まれた人、そこまで思い上がっていては稼げないですね。そしてね、年を取ったらなんとかかんとかって言いますよね、うん、あのタカさんのビデオでもありましたけども、稼ぎたいけどだらけたいってキーワードあったでしょ。今はまだね、それが選択できるんですよ、ね、今はまだだらけるか一生懸命やるかは選べます、選べるんですよ。でも年を取ったらもはや一生懸命やる気力も体力もありません。つまりだらけるしかないんですよ。だからあの時、体が動く時、気力がある時にやっておけばよかった、今更どうしようもないと這いつくばって生きる人生が始まってしまうんですよね。そういうことをちょっと想像してみてください。老後の心配、私は特にする必要がないと思いますけども、でもするとしたら今やらないことを後回しにしてそれが老後にできますかってことなんですよ、ね、老後にやりたくないんだったらいつやるんですか。今もやらないんでしょ。明日やるんですか。来年やるんですか。再来年ですか。5年後ですか。10年後ですか。いつ始めるかわからないところにいつ月収100万が来るかなんて誰にもわかんないですよ。今日始めないと、最もモチベーションが高いのは今日ですよ。この動画を見てる今日が最もモチベーション高いでしょ。今は萎えてます。萎えてるんだったらもう明日はもっと萎えますから、終わりです、稼ぎません、さよならということですよ。そういう人ははっきり言ってサラリーマンとしてもお断りじゃないですか。だって自分で稼いでやるって気概がない人を誰が一体養ってくれるでしょうか。しかもいい大人はね、30代40代になって自分で稼ぐぞって気持ちがなくって、私を、そして私の家族を養うだけの給料ください、仕事は一生懸命頑張ります、未経験だけど頑張ります、こういう人雇いたいですか、ね、会社の資源を全部借りるから俺が売り上げ作ってくるぜ、サボってるやつの売り上げも全部作ってくるぐらいのね、ハッタリをかますぐらいじゃないとビジネスは結果が出ませんよね。稼ぎませんよ。だってこんなこと思ってる人でもみんなが稼げるわけじゃないですからね。まずは気力と勢いと、それからハッタリ、これぐらい出さないと次の一歩っていうのは歩めないと思います。さあ、そしてですね、最後になりますけども、やる気になる、やる気になるって一体どういうことなんだってことです。人間には三大欲求があって、その三大欲求がある限り
仕事や稼ぐことを一生懸命やる時間、気力っていうのは限られてます。だからこういうふうに考えてほしいんですよ。性欲、睡眠欲、食欲ありますけども、タカさんも言われてましたけども、飯を抜いた方がね、気力は出ますよ。満腹になるとだらけますよ。血液が飲酒中するでしょ。だからちょっとお腹が空いた状態で飲み物を少しずつ飲みながらやる。そうするとかなりギリギリまでいけるんじゃないですか。そして疲れたら寝るんですよ。寝る時もちょっと気をつけてくださいよ。まずは食事のことからお話しますけども、食事を抜くと、食事を減らすとトイレに行く回数も減ります。得でしょ。ダブルで得なんですよ。そしてトリプルで得、それはさっき申し上げましたけども、ちょっとの空腹の方が気合が入るんですよ。それで気合が入んない人はもうビジネス向いてないとしか言いようがないです。そして2つ目、睡眠なんですけども、睡眠を削るっていうのも確かに限界があります。徹夜をするとパフォーマンスは圧倒的に落ちます。だからしっかり寝てください。ただし今まで寝ていた睡眠時間から30分か1時間は絶対に削りましょう。そうすると毎日30分か1時間はできるでしょ。しかも体力的に倒れてしまうみたいなことにはならないわけなんですよ。今まで5時間寝ていたものを4時間半もしくは4時間にすることによって30分1時間を捻出して倒れてどうにもならない状態になりますか。だんだん慣れていきます。ただし睡眠時間を全く取らなかったりとか、極端に短いショート睡眠みたいなことを真似事はやめた方がいいと思います。体を適度に休めて少し休まってない状態、まさに戦闘状態ですよね。そういった状態の方が最も研ぎ澄まされて頭に入るんではなかろうかと思うんで、ちょっとね1ヶ月でもいいから試してもらいたいと思います。そして3つ目の欲求、性欲ですね。これはもうちょっと拡大解釈して、人と会わないとかデートをしないっていうところまでちょっと広げてみましょうか。家族がいると家族に付き合っていろいろと出かける時間ができると思います。でもお父さんは家にいるけども会社に出勤してると思っていないと思ってくれっていう宣言もしないといけないですね。だから話しかけないでとも言わないといけないし、極端な話、自宅で朝弁当を持って行って一人で食べるみたいなね、そこまでして自宅の中に自分のオフィスっていうものを設定して、そこには会社の中に入るがごとくもう立ち入り禁止で ID カードも必要ですよみたいなことをしとくわけですよ。そうすると家族に邪魔されることなくしっかりと過ごすことができますし、逆にダラダラと24時間やり続けるんじゃなくて、じゃあ今日は7時になったらお父さん仕事を辞めるからねって言ったら、7時からは家族の時間が持てるから家族もそこまで我慢してくれますよ。そして休日も設定することですよね。そういうふうにしてフリーランスっていうのは365日24時間いつでも働ける、そんな利点がありますけども、逆に家族をお持ちの方は家族に対してどこを自分の時間を共有することを強要するのかってこともちゃんと話し合うと。極端な場合は3ヶ月間全く家族の元を離れて、もしくは家の中にいても話すことも目を合わせることもせずに、そういうふうな約束をして、その代わり3ヶ月経ったら謝りに行って、ごめんもう一回一からやろうっていう形でね、3ヶ月自分一人っきりになる猶予をもらうっていうことも一つの手です。でもそうなった場合、3ヶ月目にはどんな結果を出すかを家族に約束しなければいけませんね。家族の奥さんや子供たちに、お父さん3ヶ月間は一緒に住んでるけど一緒にいないと思ってくれ、その代わり3ヶ月経ったら月収100万になって戻ってくるからみたいなことでね、宣言をして約束するわけですよ。これ月収100万じゃなくてもいいです、ね、そこはご自身で30万なのか40万なのか設定すればいいと思います。まあ、そういうふうにして三大欲求を少しずつ削ることによってビジネスに投入する意識と時間を作ってみてはいかがでしょうか。それでは気になる男シリーズ第33回は以上でございます。にしてもね、タカさんやりますね。家庭の中で、子供たちの声がね聞こえたりとかね、それからプロモーションをいろいろと考えながら、またやり取りは私だけじゃなくて他の方ともしてると思います、でもやっぱりね、必ずしもサラリーマンと比較するわけじゃないんですけども、お勤めになってる方は毎日10時間12時間やってますから、それに比べたら私たちがいわゆる働いてるとする時間っていうのは随分短いです。そして結構気楽なところもありますからね、その道を選んだわけですから、この道からこぼれないようにお互いに協力して学び合っていきましょう。それでは、いってらっしゃい。